100日後に政治家になる男、吉田義雄の妻です。今日はめっちゃ風が強かったですね。そんな中、尊敬する静岡県議会議員宮沢まさみ先生の事務所開きがあったので行ってきました。強風すぎて髪の毛乱れてる。新人候補として少しお話もさせていただきました。髪の毛気になるな。他の政治家の皆さんは髪の毛乱れてなかったで。反省した義雄はあるものを買いにドラッグストアへ。手に取ったものはこちら。鋼ジェル。政治家の隠れたマストアイテム。鋼の男になった義雄がこちら。いや、ぺっちゃんこ。その後は大好きなカフェトッコさんへパンフレットをたくさん受け取ってくださいました。今日も一日楽しかった。